非常にしばしばそのなぜ番号法だったんですかと質問を受けます。とてもその質問に答えるのは難しくって、というのは何か大変いろいろな思いがあって、とても個人的なことがあります。当時の私は、まあ、30歳半ばなんですが、その時にこれからのどうやって生きていくか、といったようなことからとても行き詰まっていました。その時の自分自身の苦悩といったようなものと、それからワン・ゴッホが感じていた、ある種の苦悩といったようなものが自分の中でこう、重なった。でもう一つは自分自身が受けた美術教育に影響があると思います。私は第二次大戦が終わった戦後の日本に生まれ、そして戦後の美術教育を受けました。アメリカを経由して西洋のさまざまな価値観をたくさん日本の中に取り入れたんですね。そしてその美術教育もその例外ではありませんでした。美術史といえば西洋美術史のことを表していました。その中でも印象派の絵画とか、あるいはその後の後期印象派という、まあ、まさにヴァン・ゴッホとかいったような画家たちのことが私たちはたくさん教えられて、そして私たちの 美的な感受性というものがこう育っていった。つまり美術史っていうことを考えた時に、典型的に表すその画家というふうに私が考えた時に一番最初に浮かぶのがヴァン・ゴッホだった。それで私が美術史をテーマに作品をスタートさせる時に、たくさんの芸術家たちがいるわけですけれども、その中でまず最初に選んだのがヴァン・ゴッホだった。